おはようばー、お絵かき性植物のエヴァン・マチロです。キャラクターイラストでポーズを描いていくとき参考にする資料っていろいろありますよね。自撮りとか写真とか誰かのイラストとか、最近だと 3D デッサン人形とか、その中にポーズ素材集ってありますよね。ウビージャパンさんより2024年10月2日発売、漫画イラストにすぐ使えるキャラポーズ図鑑、自然な仕草からアクションまであらゆるポーズ1800に漫画イラストを1枚寄稿させていただいたので、今回はポーズを考えるときに参考している資料の使い分け方について考えていこうと思います。今の時代ね、情報はたくさんあるんですよ。問題はどの情報をどう使うかの選択の部分だと思うんですよね。なのでエヴァはこうしてるよ、こう考えてるよっていうのを紹介していくので、よかったら参考にしてみてください。それではやっていきましょう。参考にするものはいろいろあると思うんだけど、だいたい自撮り、写真、イラスト、 3D デッサン人形とポーズ素材、だいたいこの5つかなと思います。それぞれ特徴、メリット、デメリットと、まあ、おすすめの使い方みたいなところを整理していこうと思います。まずは自撮り。自分で撮影した写真を参考にするやつですね。これはもうしょっちゅう使ってます。服のシワの流れであったりとか、骨格とか筋肉の流れみたいなの。全体感から、特にまあ手の表情とか、細かいニュアンスがサクッと確認できるのがいいですよね。なのでメリットはこの手軽さかなと。手元にあるスマホとかカメラとかで手軽に撮影できるのがいいですよね。あとは自分でポーズを調整できるので、好きな角度とか動きっていうのをすぐに確認することができます。あとは、まあ、理解度が上がりやすいと思いますね。服のシワとか体の構造とか、まあ、細部の陰影がどうなってんのかなみたいなところが、全体的なところから細かいところまで幅広く理解するのに役立つのがいいところかなと思います。デメリットとしては、やっぱできることに限界があるかなと思います。自分が再現できないポーズとか動きとか、まあ、あとは特殊な光、なんか逆光とか、なんかそういうのはなかなか再現するのが難しいって思うことがありますね。まあ、あとは、カメラロールにやばい写真がたまる。絵描きが描く可愛い絵とか素敵な絵の数と同じだけ、きっとえぐい自撮り写真が生まれているんですよ。この世界に。光と影、対の存在ですね。そうやって世界のバランスはもしかしたら保たれてるのかもしれない。ゴミとか出ないデジタルイラストにおける唯一の廃棄物と言ってもいいかもしれない。まあこれ、まあ、消せばいいんですけどね、なんかね、溜まっちゃうんですよね。独断と偏見でレーダーチャートにしてみたら、まあ、こんな感じかな。インスピレーションを得るものっていうよりは、こう分かってない、理解できていないところを確認するために撮ることがエヴァは多いですね。写真なので情報量は多いけど、自由度とか使いやすさっていうのはまあ普通くらいかな。おすすめの使い方としては、まあ、特に服のシワとか手はやっぱりよく見ますね。自分で再現できる範囲でのポーズを参考にするっていうのにやっぱり便利かなと思います。であとはスマホカメラとは別にウェブカメラを1個持っておくと、なんかそのポーズの撮れる範囲とかすごい広がるのでおすすめです。続いて2つ目、人物写真。ネットとか雑誌でこうモデルさんとかの写真素材を参考にするっていう方法ですね。ポーズの幅もまあいろいろあって、結構構図もいけてる場合が多いですね。で、まあ、写真なので当然光学的な正しさっていうのもあって、当然ディティールとかの情報量も多いものですね。なのでいいところとしては、そういう構図や光の表現、情報量が豊富なところをですね、写真家さんが撮ってるものとかはもうもちろんプロのテクニックが入ってるっていうものも多くあるので、構図や光の表現のクオリティが高いので、この複雑な影や質感の表現っていうのがすごく参考になるかなと思います。当然完成されたポーズを参考にできるので、まあ、特定のテーマに合ったポーズっていうのを選びやすかったり、まあ、グラビアとかだと、まあ、ある程度こう型が決まっていたりするので、まあ、欲しいイメージが見つけやすかったりもするかもしれません。デメリットとしては、まあ、権利の問題が少しあるかなと思いますね。やっぱ写真の無断使用っていうのは著作権侵害のリスクがなくもないですね。厳密に言うと構図とかポーズには著作権ってないんですけど、まあ、さっき言ったようにこう撮影者のクリエイティビティみたいなものが常に
入っているものなので、その参考の度合いが過ぎるとあんまり印象は良くないかなと思います。じゃあどのくらいだったらいいのかっていうことについては、こちらの動画で解説をしています。ざっくり言うと、インスピレーションを受けた上できちんと自分の解釈とか創造性を表現するっていうことが大事なんじゃないかなとエヴァは思ってます。もう一つはバランスを取る難しさみたいなのはあるかなと思います。これもどこまで参考するかっていう話なんですけど、自分のテクニック以上のものが例えば写真に表現されている場合って、参考にした部分のリアリティとそれ以外との部分のバランスがうまく取れないことがあるんですよね。イラストを意識的に省略したりあるいは強調したりするってことが多いと思うんですけど、写真を参考にする場合はその線引きが結構難しいかなと思います。練習しがいがあるとも言えますね。なのでレーダーチャートにするとこんな感じですかね。質の高い写真が多いので、まあ、情報としては正確で情報量も多くてインスピレーションも受けやすい、まあ、ただ自由に使えるっていうわけでもないかなと思うので、使いやすさとか自由度は、まあ、あまり高くないのかなといった感じです。なので使い方としては、本物の人体の陰影とかポーズ、自然さを学びたいときに、まあ、便利かなと思います。自分の気づけなかった光の表現に気づけたりするので、陰影の練習はめっちゃおすすめです。写真を参考にして練習したイラストを SNS とかで公開したい場合は、参考にする写真をフリー素材サイトとかの写真を使うと、まあ、少しクリーンになるかなと思います。3つ目はイラスト。これはやってる人も多いと思うんですけど、他のイラストレーターさんが描いたキャラクターのポーズを参考にする方法ですね。まあこれはエヴァのイラストなんですけど、そのイラストレーターの独自の考え方が学べるっていうのが、まあ、一番の特徴かなと思います。メリットいいところとしてはやっぱりイラストなので、イラストにそのまま活かしやすいですよね。まあ、そこにイラストとしての完成品があるわけなので、写真やポーズ素材よりも直接的に参考にしやすいかなと思います。あとは絵柄とかその絵描きの考え方を学べるのもいいとこですよね。色彩とか作画をどこをデフォルメしてどこを強調してるのかみたいな考え方の参考になるのがいいところかなと思います。デメリットは写真と同じか、まあ、それ以上に扱いが難しいというかセンシティブですよね。まあ、参考とパクリの線引きが結構人それぞれになりがちですよね。やっぱり写真を参考にする場合ってどうしたって自分の解釈でデフォルメをしていかないといけない部分が出てくると思うんですけど、これイラストを参考にイラストを描く場合、まあ、どこまでが参考でどこからがパクリかっていうのが、まあ人それぞれ、まあ、全然こうやられて寄せてもいいよっていう人もいるし、あんまり寄せすぎるとちょっとやだなっていう人もやっぱいると思うんですね。あとは他人依存にちょっとなりやすいかなと。イラストを参考にする場合ってポーズの他に、まあ、構図そのものを参考にする場合も多いと思うんですけど、こう構図って結構着眼点とか、まあ、創造性そのものかなとも思うので、まあ、そこをこう他人に委ねてしまうと、まあ、その構図がユニークであればあるほど自分の表現を乗せていくのは難しくなってくるかなと思います。で、誰かの創造性に乗っかってうまくいく体験をしてしまうと、いざ自分で構図やポーズを考えるときに結構積みがちになるってことがあります。参考にする部分と自分の創造性との切り分けを意識することが多分大事なんじゃないかなと場は思ってます。なので図にするとこんな感じかな。使いやすさはずば抜けてて、情報量も多いしインスピレーションも得られるが、その参考にする度合いとかはちょっと注意した方がいいかもって感じですね。使い方としては、もうすごい好きなイラストレーターさんとかからインスピレーションを得たい場合や考え方を学びたい場合、あとは好きなイラストレーターさんの絵柄にこう少し寄せたいな、そういう時に使うのがおすすめかなと思います。一つを参考にするのではなく、こう複数並行で見ていくっていうのもリスクヘッジになるかなと思います。やっぱ偶然似ちゃうのはもうしょうがないですからね。これ意識の問題です。4つ目、 3D デッサン人形。クリップスタジオとか、あといろんなアプリで使える 3D モデルのデッサン人形を使って自由にポーズを設定するっていうやり方ですね。
これみたいに床面反射とか難しい構図もかなり簡単に描くことができます。メリットとしてはやっぱりその自由度の高さですよね。好きな角度や好きなポーズ、好きな画角っていうのを自由に操作できるので、ダイナミックなアングルも描けると。ものによっては照明とか陰影の設定もかなり細かくできるので、より正確な陰影、まあ、特に落ち影とかが正確に出るのはすごくいいかなと思います。デメリットとしてはやっぱり操作に時間がかかりがちですかね。ポーズを設定するのにやっぱりちょっと慣れが必要で時間がかかりがち。あとは流れを作りにくいっていうのもあるかなと思います。人体ってこう自然な歪みとかこう連動するパーツっていうのがあるんですが、そこがまあ再現なかなか難しくて、全体感とかバランスが表現しにくいかなと思います。平たく言うとちょっと硬い印象になっちゃうかなっていう場合が多いです。チャートにするとこんな感じかな。角度や画角も自由自在なので、自由度はすごい高いんだけど、使い方にコツがいるのと、これもアイデアを得るっていうものではなく、こう決まったアイデアを実現していくためのツールっていう感じですよね。なのでおすすめの使い方としては、もうこれっていう描きたい構図やアングル、ポーズがあって、もうただ技術的に描けないぐぬぬぬぬってなってる時には超おすすめです。あとはアプリによっては等身のコントロールとかもできるので、よく描くキャラクターがいる場合はそのバランスを登録しておくとより使いやすくなると思います。最後、ポーズ素材集。今回の漫画イラストにすぐ使えるキャラポーズ図鑑、自然な仕草からアクションまであらゆるポーズ1800がこれにあたりますね。こんな感じでポーズの参考画像を使ってポーズを選んでいくっていう方法です。ポーズ集はもうバリエーションがすごい豊富で、すぐ使えるっていうものも多いですね。いいところはもう数が多いってとこですね。たくさんアイディアをこうチャンネルをいろいろ回していくみたいにザッピングできるので、インスピレーションとかも刺激をすごい得られるかなと思います。ポーズを見てシチュエーションを思いついたりもしますよね。あとは手軽に安全に参考にできるっていうところかな。たくさん種類があるので、描きたいイメージにバチッと合うのがあれば、もうすぐに使えるっていうところもいいですよね。で、本の場合は、権利的にも安全なので、そこら辺もすごい安心かなと思います。ネットにもね、ポーズ集ってあると思うんですけど、ネットのはまあ、練習にはいいかもしれないんですけど、どっかに公開したいイラストには、あんま使わない方が良いかなと、無難かなと思います。もう過去になんか揉めて、てるのを見たことがあるのでね。デメットとしては角度に制約があるってことですかね。これイメージにも完全に一致するみたいなポーズとかアングルとかが見つからないっていうこともやっぱりあるかなと。あとは等身や所作の調整が必要っていうところですかね。何かしらやっぱり頭の大きさであるとか手の仕草であるとか、なんかそこら辺の微調整は必要になるっていうことが多いかなと思います。図にするとこんな感じですね。かなりピーキーですね。インスピレーションと使いやすさに振り切ってて、その分情報量とか自由度、正確さみたいなところは少し控えめっていうステータスかなと思います。使い方としては、ポーズに悩んだ際、何書こうかなってなった時にパラパラめくるだけで、これ書こうとか、インスピレーションを受けたりするっていうのにめちゃ使えるかなと。あとは、これ描きたいなっていう特定のシチュエーションに沿ったポーズも結構あるので、まあ、そういった時も便利かな。あとは手の仕草とかの調整がやっぱり必要になることが多いので、自撮りとか他の方法と組み合わせるとめちゃ強いですね。こう描こうと思ったポーズを 3D デッサン人形で作ってみるっていうのも良いと思います。これレーダーチャートを作ってみたんで、全部並べてみると、なんか特徴の違いが出て面白いですね。自撮りは狙ったポーズを詰めるために使えるけど、インスピレーションを得られるわけじゃなかったり、3D デッサン人形もそういう刺激をもらうっていうよりは、やっぱ狙った構図を詰めるっていう用途ですよね。情報量と正確さのバランスは高くて、自由度も高いけど、ちょっと扱いに癖があるみたいな。イラストは参考にしやすかったり、インスピレーション、情報量は安いけど、自分のイメージに落とし込むための自由度は、あんまりなかったりすると。写真は工学的な正しさとか、
情報量も豊富でインスピレーションも湧くけど、やっぱり誰かの作品である以上融通は効かなかったり、イラストに変換する際の解釈が必要な分、まあ、ちょっと使いにくさもあるかなと。情報量とか正確さが多い素材がある中で、このポーズ素材集っていうのはやっぱりインスピレーションを受けるっていうところと使いやすさっていうところに振り切ってるっていうのが、こう全体とのバランスが取れてるかなと思います。ここら辺はあくまでエヴァのイメージなので異論めちゃあると思いますが、何が言いたいかというと、どれが優れているとかではなく、結局組み合わせが大事なのかなと。例えば使いやすいポーズ素材でこうなんか刺激を受けてアイディアを膨らませて、 3D と自撮りを組み合わせてポーズや構図を詰めて、写真で陰影を確認して参考のイラストでその情報のまとめ方、強調省略の仕方を学ぶみたいな使い方ができるんじゃないかなと。それぞれの方法、ツールのいいところを組み合わせることで、結局自分の解釈が入る余地っていうのが生まれてくるので、結果的に自分らしさのある魅力的なイラストにつながっていくんじゃないかなと思います。参考にするときって、こうイラストはもうみんな好きなイラストレーターさんとかいますよね。で、写真はアンスプラッシュとかピクセルスみたいな海外のフリー素材サイトがクオリティ高くて、エヴァはおすすめです。まあ、自撮りは自分で撮ればよくて、3D デッサン人形は無料のサービスとか、まあ、クリップスタジオとかのアプリに入っているものも使えます。ただ、ポーズ素材集。これは一体どうすれば。こんなところに、ホビージャパンより2024年10月2日発売、漫画イラストにすぐ使えるキャラポーズ図鑑、自然な仕草からアクションまであらゆるポーズ1800が、あるじゃないですか。これをですね、購入すればもう隙もなく完璧なんじゃないかなと思います。でポーズ集ってやっぱ量が大切だと思うんですけど、なんかね、1800という途方もない数のポーズが入ってます。やっぱアイディアをこうバーってザッピングできるのがいいし、扱いやすいし、安心して使えるというのがめちゃいいですね。クロッキーとかの練習にももちろん使えると思います。この本の中でエヴァも一枚イラストをね、寄稿しているので、よかったら見てみてください。流れるような宣伝ができたところで、今回の動画は以上になります。参考になったと思ったら、チャンネル登録と高評価をお願いします。エヴァに聞いてみたいことがあれば、マシュマロで教えてください。次回はね、こちらのイラストの詳しいメイキング解説をやっていこうと思います。それではまた次の動画でーす。バイバイ。エヴァ、レーダーチャート好きすぎるよね。